もう。ちょっと、何してるの？我慢には限度があるのよ。今度やったら承知しないわよ。今度やったら承知しないわよ。館長、警告したはずよね。邪魔をしないで。禁止エリアへの侵入は罰せられるわよ。禁止エリアへの侵入は罰せられるわよ。信用できないみたい。ただじゃ済まさないわよ。まさか子供扱いしてるの？ここはダメよ。ここはダメよ。制約の十字架を解き放つ時が来たようね。何かご用？私の限界を試さないで。ちょっと、触っていい場所じゃないわよ。ちょっと、触っていい場所じゃないわよ。館長はどうしても私を怒らせたいようね。触ってて気持ちいい？このドスケベ。知らなかったわ。館長は甘えん坊さんなのね。懐かしい感じがする。館長、怒るからね。館長、怒るからね。ま、少しだけなら。優しい感じがする。一緒にランチ食べる？ちょっと、館長、怒るわよ。ちょっと、館長、怒るわよ。館長、そういうの好きじゃないわ。館長は、膝枕をしてほしいの？もう、どれだけ待たせるの？あなたになら、私の心をあげてもいいわ。今日は、私が頑張るからね。今日は、私が頑張るからね。あなたの心、私がもらってあげる。私に捕まったら、もう逃げられないわよ。館長のハグは、温かくて、頼りになるね。館長？怒るわよ。館長？怒るわよ。
ちょっと、のんきに触らないで。これからも、ずっと一緒にいてね。